マスダンパー入っております。さあインプレッション。お、それははい、この間ケースで買ってたやつですね。あ、そうあ、ここ切っ、あ、いや、なんで切らんでよかった。お買い上げありがとうございます。はい、買ってきました。すごい。ここだけアップにしたらミニ四駆みたいです。ミニ四駆みたいでしょ。はい。なんかちょっとローラーつけないでいいですか。私そんな下手じゃないんで。こんにちは。暑いですね。今日はもう28度超えてますので。嘘ばっかり。嘘。半ズボン。そうだ、格好はそうかもしれんけど。28度超えました。半ズボンを履いたが寒かったので上着込んでおります。はい。ということで今日は寒かったんでしょう。着込んでるなら。着込んでますね。さあ行ってみましょう。行ってみましょう。まずはこの今のですね、この車のまず跳ね方、屋内モデルなんですが、ちょっと屋外でどのような跳ね方をしたり曲がり方をするのかを一回今押さえてもらった上で、ちょっと今日は変更していこうと思いますので、いろんな一回こう跳ねますね。この辺跳ねますね。そうですね、そうですね。で、ここ帰ってきたこの直線でも跳ねるんですよね。ここですね。まっすぐ走ってる時が跳ねやすいんですかね。まっすぐ。なんか曲がってる時はそこまで。そうですね。やっぱスポンジが効いてるんですかね、曲がってる時は。効いてるのとやっぱそうですね。でもまっすぐ走ってる時は抑えるものがないかもしれないですね。タイヤの抵抗というか、横に曲がってる時には遠心力がタイヤにぐっとかかってる、押し付けてる状態なので、横に行ってる時はこのいわゆるロールする部分が逃げれると思うんですけど、この前後ろがこの車はやっぱそうですね、逃げがないのでスムーズにタイヤが転がる状態の時はですね、横はこうパタンって倒れるんで、ここですね。あとこの音をちょっと聞いてて、後でどう変わるかとかですね。なんか可愛いですね、この動きが。いやでもこれ可愛い感じですけど、運転手ちゃんと一応持てる力全開はしてますんで。地味ですけど、結構タイム的にはいいんじゃないですか。タイム的にはですね、タイム的には出てるじゃないですかね。って言ったら多分見てる人測り出すかもしれないですね。何秒でいってるんだ。全開でいきます。タイムアタック全開。タイムアタック全開で、立ち上がりしくったですね。小回りした。ということで全開じゃなくて 120% になっておりました。でこれをちょっとあれですね、滑らせた状態も取ってもらおうかと思いますね。戻しちゃうな。久しぶり。ちょっと関谷本コース走ったことが最近なかったというですね。関谷本コースですね。そうですね。最近関谷インフィールドばかりです。最近インフィールドしか使わないので、掃除もインフィールドしかしてないですよね。いやでもどうですか。なんか外周は結構石ころとか落ちてると思います。劣悪な環境です。劣悪な環境だし、この
やっぱ足がない分ちょっとコース外に出た時の、はい、姿勢の乱れがすごいですね。それも耐久テストも兼ねて、そうですね、あえてですね。なんかいい感じでノリノリで走ってるようには見えますよ。ですか？はい。あ、わざとはみ出す。砂利ターボ。砂利ターボ、はい。砂利ターボってやつですね。おお。ああ、落ちちゃった。ああ、スピード、おー、ダメ。ねえねえ、押してあげて、押してあげて。向きを変えて、踏める時間、音が。ああ。という感じでちょっと戻ってまいりました。ということでですね、今からフロント周りを2箇所とリアちゃんと実はオイルが抜けてますので、しっかりオイルが入れたらどんな屋外での走りになるかを1個ずつ変えながら取っていきます。はい、お願いします。重量が軽いじゃないですか。軽いですね。重くなると当然ちっちゃい振動でも、はい、要は慣性が大きくなるから、そうですね、そうですね。それを抑えるっていうためにダンパーが必要になるんです。ただ絶対的に軽いので、なるほど、そうですね。振動で動く慣性重量自体がちっちゃいから、そうですそうです。要はその衝撃を吸収するものっていうのも小さくていい。はい、どんどん重くしていくとダンパーは絶対必要になりますよね。はいはいはい。なので気をつけるのはあれですね。ミニ四駆のマスダンパー。はい。はい。それと一緒ですよね。重りを中につけるんですけど、ちょっとでもフロントの方につけようと思うんですけど、慣性を、重量慣性を足してあげるのをやってみようと思います。振動で動こうとする慣性の重量物の動こうとするものを反発させることで打ち消すっていうのをちょっとやってみようということですね。やってみようと思います。はい、さあどうなるかですね。はい。変えてまいります。はい。それは。はい。この間ケースで買ってたやつですね。あ、そうなんです。あ、ここいや、なんで切らんでよかった。お買い上げありがとうございます。はい、買ってきました。日本の経済を回してください。頑張って回さんといかんです、はい、お金持ちの人に回してほしいですね。そうですね。私はお金持ちの人、この穴が隊長、ちなみにミニ四駆やってたんですか？やってないです。やってないですか？世代ですよね。世代ですけど、お金なかったので、あれだけ友達がいなかった。友達もいなかったです。親友しかいなかったです。で、本当真剣に答えなくても。いや、やめてくださいよ。真剣に答えんと。友達いるでしょ、いっぱい。考えて、いや、あんまりでも、いや、そんなないと思うんですけど。そうなんですか？こんなに面白いのに？面白い。いや、でも、います。まあ、普通の人間ですね。普通です。そうでしょうね。あんまり面白くないぐらいの。喋りながらこれつけていこうと思います。ここにつけますんで、これをつけて通してワッシャーを通す。それはネジになってるんですか？ああ、ネジになってますね。ネジになってますね。これつけて、だからそれを300個ぐらいつけたら全然振動しないと思うんですよね。300個つけたらハイブリッドになるんじゃないですか。ダンパーないけど。ハイブリッドに戻るんじゃない？ダンパー。そうすると多分ここ負担がくると思うんですよね。あんまり重くてダンパーがないと。なるほど。だけんこれぐらいで。じゃそこにダンパーをつけるように改造すればいいんですか？ここにですかね。ここにですね。そう。でもそうしたらなんかもうでもそれはいいのか。だったら普通の足をつけたいですね。もうそこまで金をかけるんなら。そうですね。そうすればもっと86に近づくと思うんですよ。はい、それはまたオプションでいろいろ考えていることもあるので。とにかく楽しみですね。本当シンプルだから、
で軽いからいろんなことがこう試しやすいですよね。本当ですね。構造も単純だし、それがやっぱり86も一緒で、はい、やっぱ単純だからこそ自分で触れたりとかする感じが楽しかったんですよね、当時は。今はちょっと高級車だからショップに頼んでお金いっぱいかかってっていう楽しみ方をする方も多いですけど、はいはい、昔はもう本当拾ってきたりとか友達からもらったり先輩からもらったり、10万とか言ってるし、もう5万とか10万とかですね。すごいですね。やっぱりその感覚で、しかも自分で触ることができる、はい、単純さ、自分で触ったことを自分で走って体感できる。何を買おうかな次は。車は86買いたいってなっていきたいですもんね。次ですか。次は何を買ってほしいかな。もう一台1号買いたいですね今。日産サクラ。いやサクラいいっすよ。でももうサクラを買ってモーターとバッテリーと椿ぐらいは買います。椿モーターとバッテリーを取ってそれをカプチーノに移植する。あ、カプチーノ欲しいです今自分。電動 FR マニュアルみたいな。言ってからやってください。すみませんすみません。ほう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 。かっこいいっすね。でもなんかフロントがかなり結構ヘビーになってきましたよ。どうですかその動かした感じ。いやまだでもこれがこう動いて、例えばこうやって上下するんですよね。この振動が来て微妙なかき消せる、これはそう、はい、打ち消すような感じっていうんですね、振動になるんだろうと。はいはいはい。ちょっとやってみようと思うんで、このナットの位置はスペーサーのこれ調節できる。ちょっと待ってくださいよ。あ、間違えた。これも入れなかったです。あ、でも入れなくてもいいって書いてあるんで、これに行ってみようと思います。どうなんですかね。この幅があった方がいいのか。これもだ。上に間を開けとけば多分ドンすごい細かい振動ですよね。周波数的にはそう細かいですよね。しかもドーンっていう突き上げじゃないと思うんですよね。どうしようかな。さっきまでの揺れの半分になってくれるともう大成功ですよね。大成功です。そしたらあと1個つければ、半分とやんけど3分の2ぐらいなくなったりして、でこれと私が同じものじゃなくて小さいサイズのものを近くにつけると周波数の違いを別々にですね。はいはい。ツインターボ的な感じですかね。夢が膨らみますね。膨らみますね。なるような気はしませんけど。夢を壊しますね。夢をそして夢を壊すじゃないですか。素人の夢を。素直で正直でポジティブなもんで。素直でなんとかでってもう分かりませんけど、これこれでこうしっかり締めて上に合わせなんてですかね。これをどういうこと。でも護岸書いてあったですね。護岸書いてあった。ゴムパイプで取り付けます。これで回せか。どういうこと。意味が。それはこれこう回すだけのやつです。あれでしょうね。その危ない件丸くネジが出てるところにちっちゃい子供とかがこう手ついて刺さったりとかしたらいかんから。大人のおもちゃだけですね。だからこれそうでもダブルナットとかでしとかんと。そうですね。上と下で動きますよね。ナットあと1個しかないんですよね。まあおいおい。そうですね。上の方に上げとってその5分10分じゃ多分降りてこんと思うんですよね。だから上に上げておきます。上に上げとった方が落ちてきたのかが分かると思うんで。そうですね。最近上まで。すごい。ここだけアップにしたらミニ四駆みたいです。ミニ四駆みたいでしょ。はい。ちょっとローラーつけないくていいですか。私そんな下手じゃないんで当てませんので大丈夫です。皆さんラジコン貸してください。当てませんので。私マジ当てないんで結構。
マスダンパー入っております。さあインプレッション。跳ねますね。まだ跳ねてますね。いや、どこだろう、意外とでも。いやでも足は動いてる、さっきより足が動いてる感じがしますね。大きな振動は変わらないですけど、そうです、大きな流力はやっぱ変わらんと思うんですけど、その小さいところだと思うんですよね。なんかさっきよりホイールが動いてるような感じに見えますね。操作感的にはどうなんですか？ですね、今一番感じたのは、後ろが軽くなったいわゆる多分前が重くなったんで、重量的にですね。そうなんです。そのイメージが今ちょっと自分には強いですね。このステアリングを切った時の後ろが押し出す感じがより実車に近くなった気がします。なんかそこまでこうグイグイなんか押してこないというか、フロントをしっかり使えるような。なんか絵的にはすごいフロントやっぱ落ち着いてるように見えますけどね。落ち着いてる気がします。なんかなんですかね、重くなった感しますよ。やっぱ前がかなり、しかもタイヤの軸より前につけてるんで。ただ重くなっただけだったらもっと動く部分もありそうですよね。弾かれた時の反動が大きく出るような動きが出そうな気がするんですけど、今のところとか落ち着いてる気がするんですよね。一回固定してみたらどうですか？そしたら違い分かりません？重りが動かないように。下までですよね。そうそうそう。今は降りてきてないですね。今。多分まだそんな走ってない。そのナットで動かないようにすると、走りはどうでもいいんですよ。このマスダンパーの効果がどう出るかを見たいだけなんです走りやすい走りにくいは後から好きなようにやってください。固定しました。今固定ですね。ただ重りを乗せた状態ですね。ここに GoPro つけとったのもまたあれでしたね。面白い感じがしますね。買ってください。GoPro。5持ってるんですよね、家に。俺4は持ってるんですよね。本当ですか？ 5 多分今12ぐらいまで出てます。いや、あれ出過ぎっすもん。iPhone の真似かって話ですよね。どこまで出る？いつか多分48とかなると思いますよ。やっぱ跳ねる。跳ねる。聞いてますね、マスダンパー。マスダンパー聞いてますよ。やっぱそれが逃げてるんで、それにだけ伝わってるわけですよ。やっぱりこのマスダンパーについてるんで、ドンって一発目の入力が絶対伝わるんですよ。でそれが上に今逃げないんで、そのままついていくんで、多分ついていこうがするんですよ。でもマスダンパーにドンって振動が入って上がって上に隙間があると、そのマスダンパーだけやっぱ上に行くんですよ。ボール3つして振り子でカッチンカッチンってあるじゃないですか。原理と多分一緒と思うんですよ。ポンってきた時そいつだけ上に上がるけど、なんかあとよろしくみたいな、その感じでしょうね。なるほど。はい。効果ありと。効果ありというですね。なるほど。もうちょっと走ってもらっていいですか？わかりました。今からしてます。
操作してる感じもやっぱ違いは感じるんですか、それは。いや今はですねまだ今感じ取れてないと思う。でも絶対感じ取れるはずなんです。操作感よりも見た目かもしれないですね、パーツ的には。でもこれに走り慣れてきて限界をこう探っていった時に、絶対その路面から離れなくなってるっていうことは、そのグリップ感に影響すると思うんですよ。ああ本当だ。そうですね、フロントが暴れるようになった分リアも一緒に暴れるようになっちゃってますよね、反動が出て伝わってというか。多分シャー引っかかった。ということは重りを2段重ねたらどうなるんですか。2個だから、でもあと2個ないとダメですよね。あったとして。あったとしたらポンって入力したら上が行ってドドンドンドンと落ちてきて、どうなるんだろう。なんかやってみたいですよね、機会があれば。そうですね、それをその時はあれば用意できれば GoPro で動き、この車のダンパーの動き、これ GoPro5 で撮りましょうか。 GoPro5 で、はい。でもあれブレ防止機能が入ってるからわからないんじゃないですか。あ、いえ、ブレ防止機能があるけしっかり映るんですよね、多分。あ、そういうこと。その重りの動きがですね。動きの動きがしっかり撮れる。なるほど。ちょっと微振動がありやすいこのインフィールドでどうなのかというところですね。おい、危ない危ない。クワガタになりかけたですね今。ああ、すいません。昨日の続きをしれっとする。昨日の続きをしれっとするしれっとさん。リーダー来たんじゃないですか。ちょっとリーダー来たんじゃないですか。リーダーが来ましたので、次はですね、これにまた足していこうと思います。次は何をするんですか。次はですね、フロントをもうちょっと多分こうやって屋内じゃなくて屋外を走ってると、やっぱ抵抗もあるし負担もかかるんでですね、ここの穴の支点のところのですね、支点の穴がですね、広がっていくと思うんですよ。組んだ時よりやっぱ結構ガタがあり始めてるんで、この耐久性を上げるっていうのもあるし、やっぱがっちりさせて、いわゆるその操作性を良くするために固めていこうかなと思います。で今実はこれいいんですかね、吊り下げでちょっとやってみてますんで、ロールステア持たれてる方はこう揺すってもらうとロールした時にステアリングが切れるんですよね。それをなくすために今このアームの方に吊り下げてサーボを作ってます。そうするともうめちゃくちゃいいです。これはもう一番もちろん私の中で感じるところというか、なんか器用な人は加工して作れそうな部品なんですけど、一応今オプションパーツで作ってるんで、でも時間がなくてっていう人とかもいるんで、それはやっぱありがたいと思います。試してみたいなっていう人はなんかのカーボンの板とかを自分で切ったりとか、なるほどですね、してこのアームのところに2箇所つけて伸ばしてサーボをぶら下げて、で高さだけですね、塔が変わってしまうので、
でも逆にそうサーボが上がった分はここのシムそうですそうですで下げて、ここの高さがですね、はい、ステアリングロッドが地面に平行になるような高さにシムで調整してもらうっていう感じになると思います。いいですねいいですね、これかなりいいなと思いましたね、はい、これは。ということでマスランプ上がってる。怖いですね。下に下げたのにこれ上がってるということはやっぱり上がろうってするんでしょうね。うわ、さっき上がっとった時は下がってこなかったんですけど、上がろうとするんでしょうね。上がろうとするんですね。ちょっと上げときます。効果があったんで。そうですね。これは